か。山田駅はモノレールと、阪急電車の千里線が交差をしていると。なるほどね。モノレール通らへんかな。さあ阪急電車来たよ。見た目でかいですけど、中は小さいです。大阪支店の象徴になると言われて、なんか5回かなんか買おうとしたら、なんか一回立ち消えだったからやめたらしくて、もう一回なんか決まったから買おうとしたら、もうこの回空いてませんって言われて、この回やったら空いてますけど、6つなかったですよ。でもそんなでかいですよね。北千里や。あ、いや、ちょっと子供がして。北千里。北千里ですよ。ここに出るんや。まだまだですか。YouTube から上げると。どうしていいですか。でも全然あれだ、容量大丈夫。おや。やる気めっちゃだからさ。歩きます。ずっとしたもん。すごいです。美濃駅だ。あれが美濃駅。やった。だからここまでぐらい帰れる。バス停じゃないかな。千里中央までバス出てるんや。ここも阪急電車でしょ。昔、300どこにまで聞いたことない。帰るとついていかないからね。松坂病院で来てるやつがいいですよ。肉の中で。わあ、綺麗やな。満開に近いですね。上のとこがそうですね。なんかすぐ交流しそうな感じは。中心的にさ、なんか遠足で、この見ようと。来た、滝や。あ、風来坊。すごいな。まだ空いててよかったですね。車で。おお。桜もある。